マサですね。本日はですね、メモの話をさせていただきます。実は私メモが得意でございまして、まあ、ことあるごとにメモを取る習慣がございます。まず仕事術としてですね、まあ、メモを取る取らないっていうのは正直人それぞれいいと思います。僕は取る派でした。まあ、なぜかというと、まず最初はまず覚えが悪かったです。であとは、書いて覚えるっていうのが僕のスタイルでした。でそういった理由が、まあ、いくつかあって、僕は今でもメモを取るという習慣を持ちながら、まあ、仕事中もそうですし、実生活でもそういった生活を送っております。本当にことあるごとにメモしておりまして、まあ、例えば読書を読んでいる時に、思いついたことを書いたりとか、本にそのまま書き込むんですよ。でそうやってオリジナルの本を作っていくっていうのが、まあ、僕の楽しみの一つであります。仕事中も、紙のを常に携帯しておりまして、そこに、情報を書き込んでいくと、思いついたことを、その日やったことを、そこから、発展して行動すべきアクションを、メモしてとかで、それを、まあ、家に持ち帰って、まあ、ノートに、まとめて、まあ、保管しておく。でそれを見ながら、まあ、その日ニヤニヤするっていうのが、まあ、僕の楽しみの一つであるんです。はい。で、まあ、なんだろうな、まあ、今回は、まあ、メモを、まあ、取らない人向けの動画になるかなと思います。僕よく言われるんですけど、メモ取って意味あるんですかって言われるんですよ。まあ、まず正直もう意味あるかどうかっても正直人それぞれによりますよね。まあ、僕は意味あると思って、まあ、もちろんやるわけなんですけど、もうそういった、なんだろうな、まあ、本当になんだろう、なんか僕からしてはちょっと謎なんですよね、その質問が。で逆に相手からしても、いや、なんでお前メモ取ってるのっていう感じだと思うんですよ。なんで今日ちょっと僕が取ったメモをちょっとご紹介しようかなと思います。まず私の本日のスケジュールを発表しますと、12時半からですね、3時半まで勤務先の旅館に出社いたしまして、経営計画発表会という、イベントに参加いたしました。これまあ、文字通りの意味なんですけど、今後1年の経営計画を、まあ、述べていくと。でそれを、まあ、僕は発表者ではないので出席して、まあ、意見を聞くという形なんですけども、まあ、僕もその3時間の間ですよね、まあ、本当にびっちりメモを取りました。もちろん経営計画発表の内容っていうのは言えないんですが、僕がひらめいたことをちょっと今もうパーッと述べていこうかなと思います。そうですね、テーマは本当に多岐にわたります。ビジネスとかシステムとか、まあ、僕の場合は一番多いのは自分に役立つこと、将来の夢に役立つこととかの方が多いです。なんで、まあ、メモを取る基準っていうのは本当に自分に役立つことが少しでもあるんだったら、もうメモを取った方がいいんじゃないかなと個人的には思ってます。はいはい。 60% マンパワーで 40% システムって書いてあります。これはですね、なんかマンパワーの限界を僕は 60% に設定して、で残り 40% はシステムでカバーしないといけないという意味だと思います。はい。そして、まあ、今回あった話の中でアナログとデジタルの話があったんですよ。まあ、僕が勤めているのは旅館なので結構アナログがまだ残っている、社会のわけですよね。でそこ で特に今そのオンラインが大事って言われてるんですけど、そこでさらにそのアナログの価値が高まるんじゃないかっていう話が出て、僕も今回はそれをちょっとメモしました。ああ確かにと思って、ちょっと感心するところがあったので、それをメモしたって感じですね。まあ、ここに、まあ、ユダの法則っていうのがあるんですけど、22対78って法則があるんですけど、それを当てはめて僕は、アナログ 22%、78% をデジタルでちょっと運用していこうかなっていう意味ですね。2つ目のメモで書いてあります。で、まあ、もちろん会社なんで、個人のニーズっていう話がありました。で僕個人の見解としては個人のニーズ合わせるのは本当に不可能に近いのかなと思ってます。例えば僕が接客してた時に、僕のことをいいって言ってくる人本当にいるんですよ。で1ヶ月に1人くらい。でもじゃあ僕が、担当してるお客さんって100人くらいいるんですよね、1ヶ月で。そうなってくると100分の1だから全然割合悪いじゃないですか。なんで、個人のニーズに合わせっていうのはそもそもまず難しいっていう話なんですよ。ってことは逆に言えば、個人がニーズに合わせるっていうのは割と簡単なわけですよ。だから、まず設計段階の上で、
カスタマイズ、お客様が自由にカスタマイズできるようなサービスがあれば、より良いサービスになるんじゃないかなと思いました。はい、そして次が、売上って何ですかっていう話で、これ会社によってまちまちだと思うんですけど、僕の勤めている勤務先の会社は、おそらく売上っていうのはアンケート評価に比例するんじゃないかと思います。実際に会社の中でもアンケート、評価を表彰したりとかっていうそのイベントというか取り組みがあるので、アンケート評価は取っていかないといけないかなと思いました。まあ、本当に口コミとかそういったお客様の声っていうのが本当にそのまま売上に直結するっていうようなシステムで僕はちょっと戦っているので、そこは今後僕個人としてもクリアしていかないといけない課題かなと感じました。はい、で次初対面の勝負だとさっき言ったように 100分の1くらいの確率なんですけど、次2回目 そのリピーターのお客様とか接触回数の多いお客様は1日の中でも、滞在っていうのがありまして、2日目とか3日目泊まってくださるお客様がいるんですね。そういったお客様と対峙するときっていうのは、意外と勝てることが多いですね。これは心理学的にも証明されてて、単純接触効果、回数が多ければ多いほど相手に対して僕自身の情報も渡っていますし、相手もあ僕なんだなということで認識して、そこでその初日よりも距離が縮まるわけですね。そういったことがどの業界においてもあると思うので、ぜひ活用していただきたいと思います。はい、そういったことで、メモしてありました。僕個人としては、こうやって YouTube 活動を通してより自分自身の認知を深めて、もうお客様がこの旅館に来た段階でもう他の人よりもちょっと上に立っていきたいなっていうのが正直なところであります。はい、でそして感謝ねぎらい温まるということで、まあ、ザ・旅館という感じですね。思いやりとかおもてなしとかってすごく大事なんですよ。たった一言でも人の心を掴むこととか人の心を温めるということが全然できるかなと思います。こういった時期ですので、そういった仕事とかその業務に関係なくですね、ぜひ身近な人たちに対して、一言をその素晴らしい、全然本当ちょっとしたことでいいと思うので、ねぎらいの言葉であったり感謝の言葉、をかけていただければなと思います。はい、そして、はい、世界恐慌時は株価が3割、下がりました。経済が回復するには3年回復必要ですということで、まあ、本当に経済に関してはめちゃめちゃ面白くて、まあ、何が面白いかって言ったら専門家、僕は全く経済の知識って経済学部なんですけど全然ないんですよ。でしかもそのさらにそのトップの人たち、経済の本当権威って言われてる人たちが例えば10人いたとするじゃないですか。そしたら10人全く同じ違う答えを出すっていうのが経済っていうものなんですよね。なので経済予測っていうのは経営者の方でも難しいなと思いますし、だからこそ今経営者の方もいろいろ苦労されてるんじゃないかなと思います。ただですね、かといって難しいかといって放棄するのはまたちょっとナンセンスで、自分自身がどういった行動をとっていくのか、どういった指針で経済に対して向き合っていくのかっていうのは、個人もやはり考えるべきだなと思います。僕自身は本当に投資信託とか例えばしてたんですけど、16% 減でしたね。そうトータルリターンが 16% 減だったんですよ。で、そういったことがあって、一つその自分自身 その今後を、考えるきっかけになりました。なので皆様もぜひ自分自身の軸、お金に対する一つの、価値観ではないですけども、ラインっていうのを決めていただければと思います。そのラインができると今後コロナが収束した後もですね、自分自身の考えが定まっているので、間違ったらなんか変なって失敗とかしないんじゃないかなと思います。はい、で次注目されれば自由がなくなる、逆に自由な状態で注目されることが出るんですけど、例えばですけど有名になりたいと思って頑張るじゃないですか。なんですけど、じゃあ有名になった時にめちゃめちゃなんか制限を感じることがあるんですよ。やっぱりその有名になろうと思って頑張った時にちょっと自分の本来の姿から無理をしてしまって、結果的にちょっと納得いく結果が得られないということだったんじゃないかなと思いました。
等身大のありのままの姿をなるべく発信しようと思ってまして、で結果的に今あの25人の方にチャンネル登録、はい、いただいております。はい、ありがとうございます。もちろん毎日投稿して頑張っていきたいんですけど、なんか無理するのってやっぱ違うんですよね。無理して出しても全然いい動画にならないですし、無理なのも無理なんですよ。なのでそこは全然諦めて OK です。なのでなおかつなんで大切なのはやっぱりありのままの等身大の自分でどれだけ頑張れるかっていうのが、はい、大事なんじゃないかなと思いました。はい、であとは現状の手を常に発信すべきですね。これはちょっと社長の言葉であったんですけど、あのもう社長もまあ多分いい人なんですよ。僕は全然詳しく知らないですけど、なんかやっぱりその、国のルールとか補助金の細かいルールってやっぱり常に変わっていくので、あの社員に対して払える金額もまちまちなんですよね。なのでただ現状としてあのどういった方針で、給料を支払うのかとか、今現在の会社の取り組み、姿勢はどういうものなのかっていうのはあの常におっしゃってるんですよね。僕はそれを見てやっぱりリーダーっていうのはあのリーダーですらもちろん未来は分からないんですけど、ただ現状の報告っていうのはあのその都度その都度やっていくべきなんだなというふうに感じました。まあ、あのリーダーとして の, その正しい姿っていうのを、今日見たような気がしました。はい、でこれは未来予測なんですけど、オンラインで楽しめるイベントを取り入れるっていうのが大事だなと思いました。まあ、先ほどアナログの話をしたんですけど、それとは反対でやっぱりそのオンラインっていうのは今後やはり普及していくと思います。僕自身もずっとオンラインサロンやりたいと思ってたんで、まあ、それはすごく一つプラスに働きました。あの、まあ、コロナ、シンドロームの中ですね、こういった自分の将来の夢を語るってあんまり良くないと思うんですけど、まあ、僕自身としては本当にそれがプラスに働いて、今後そういった、オンラインで何かできないかなっていうことは考えていきたいなと思っております。はい、で天才は忘れた頃にやってくる、病人には回復するという楽しみ方、これは言葉の引用なんですけど、あの僕の心に来たんでメモしました。そして、まあ、リーダーに必要な能力について1点だけ本日発見がありまして、それが関連付ける能力。なかなか僕個人、例えば政治に関してもすごく重要な要素だっていうのは分かってるんですけど、全然投票とかしに行ってないし、要するにあの自分事ではないわけですよね。だからリーダーに必要なのはそのメンバーにとって、メンバーそれぞれにとって、それがどういった概念でどういった自分に対して関係性があるのかっていうのを分かりやすく説明するっていうのがすごく大事なんだったなっていうことを今日、学びました。僕自身もですね、もちろん説明する能力ももちろんそうなんですけど、関連づける、紐づける、当事者意識を持たせるっていうのはまだまだなので、そこはちょっと深張って伸ばしていきたいと思いました。はい、ですね、で最後なんですけど、天気ウイルスに左右されないビジネスモデル構築。はい、ビジネスモデルですよね。まあ、これ一旦作っちゃったらある程度うまくいけばうまくいくし、まあ、失敗したらまあその都度変えればいいんじゃないかなと思うんですけど、やっぱり今回の騒動でやっぱり我々そのコロナとか、つまり天災とかウイルスとかに対しての対処っていうのをやはり考えないといけないかなと思います。僕自身はその経済とかビジネスに興味があるので、ビジネスモデルの構築はやっぱりその災害があった時とかこういった人と人とが直接会えないような状態で何ができるのかっていうのを考えて設計しないといけないんだよということを考えました。はい、で以上ですね、すいませんちょっとめちゃめちゃ長くやったんですけど、僕自身が今日メモしたことを、述べさせていただきました。まあ、あの3時間の内容を、まあ、15分程度で述べたので、まあ、うまくまとめたんじゃないかなと思います。はい、僕自身正直ね、なんでこの動画撮ったかっていうと、あの本当にちょっと嫌だったんですよ。そのなんかお前メモ取って意味あるのとか言われるんですよね。いや別に人それぞれじゃんかっていう話じゃないですか。なんであの今日こういった形で、はい、ちょっと証明させていただきました。これすごいですよね。自分で言うのはなんですけど結構すごいと思うんですよ。あのなんであのいやその3時間の間でも15分分の素晴らしいちょっと知恵とか気づきとか学
びがあるんだぜっていうことをちょっと今回証明させていただきました。はい、本日の動画は以上でございます。最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録、高評価、コメントお待ちしております。はい、それでは皆さん、本日も最高の一日をお過ごしください。さよなら。